タイカーホー。生まれは日本、育ちは香港。香港在住歴40年以上の日本語がちょっとおかしなケンタがお送りする香港ケンタチャンネルです。このチャンネルでは香港の三面禁止的なニュースや香港に住む日本人の方々に何かお役に立つ情報が配信できたらいいなと思って、毎週月曜日から金曜日朝8時半までに配信できるように頑張っております。では早速やっていきましょう。さあ本日9月20日水曜日です。現在時刻6時48分です。本日最高気温33度、最低気温26度で晴れ時々曇りです。降水確率 40% で、全く今日は雨が降りそうな感じはしないんですが、まあ一応ね、折りたたみ傘カバンの中に入れといたらいいんじゃないかなっていう感じの天気です。またね、熱帯注意報、暑くなります。とてもね、暑い日になると思うので、熱中症対策しっかりとって、元気に過ごしてほしいと思います。以上天気予報でした。さあ続きまして、香港ドル日本円相場やっていきたいと思います。現在時刻6時50分です。現在の1香港ドルは18円89銭でした。さあ続きまして、ビットコインの価格やっていきたいと思います。同じく現在時刻6時50分です。 BTC US ドルの価格は 27,196.94 でした。さあ今日もゆるっとニュースやっていきたいと思います。今日はですね、昨日に続いて JPEX ネタですね。あとは香港の海産物輸入状況についてという話と、あとですね、香港人、日本を訪れた人の4割が日本訪問10回以上、止まらない香港人の日本愛という件について話していきたいと思います。まずですね、昨日に続いて JPEX ネタです。昨日1日で逮捕されたのが6人だったようです。香港のニュースはこれで持ちきりですね。すごいこのネタが取り上げられていて、香港の行政長官が話をしているほど、この案件は大きい案件のように取られていますが、私が見ているね、世界的な仮想通貨ニュースには全くかすりもしない、取るに足らないニュースだったようです。まあ、仮想通貨業界の詐欺会社リストにすら上がってこないぐらいの小さな規模の案件のようです。今確認できているのは被害者が1600件ぐらいで、額は12億香港ドルぐらいだったとのことです。で、まあ、都市者の教育を今後頑張っていくということなので、いや本当頑張ってください。さあ続きまして、日本の海産物輸入状況につきまして、さて中国ではね、もう完全にシャットアウト状況で、香港は全体で平均の数パーセントしかないみたいです。完全にシャットアウトじゃないだけマシかなとも思うんですが、反面、数パーセント入るなら 100% 入ってもいいんじゃないかっていうことで、変わらないような気がするんですけどね、もう戻せばいいのになと私は思っています。そもそもこの処理水問題の知識がない人たちが、指示を出している間違った認識、理解はもうしてもいい頃だと思うんですが、まあ、この頭の悪い方はね、メンツの方が大事なんでしょうね。間違いを認めることができないようです。そもそも日本に行く香港人は日本で海産物を、香港であんまり食べれないし高くなってるからというので、日本でたくさん食べているらしいです。まあ、そろそろ間違いを認めればね、人間としての評価は上がるのに、まあ、ちょっと愚かだなと私は思います。さあ続きまして、香港人の日本を訪れた人の約4割が、日本訪問が10回以上ということでね、止まらない香港人の日本愛について話していきたいと思います。多くの香港人がコロナの期間、旅行資金を貯蓄していたようです。もろん行けないっていうのもね、一つの理由だとは思うんですが、外食を控えてね、高価な買い物をせずに今まで貯め続けていたようです。そして次のような結果が生まれています。統計によると、今年に入って日本に行った香港人は、日本の観光庁のデータを調べたところ、コロナ収束後、香港人の旅行者が世界で最も、回復している状況が回復していることが判明しました。また香港人が使った額は、コロナ収束後は収束前と比べても、明らかに多いということが分かりました。今年上半期だけで90万人の香港人が日本を訪れてます。これはコロナ前2019年の110万人にはまだちょっと足りておりませんが、逆に消費額は2000億円に達したとのことです。これは2019年同期と比べると 16.4% 増加しているそうです。まあ、円安っていうのもね、かなりあると思います。なのでね、まあ、円安考えれば 16.4% 妥当なんじゃないかな。なんで金額的にはほぼ同等なのかな。でも、まあ、訪れてる人がまだまだ足りていないので、まあそうですね、一人一人の消費はかなり上がっているのかなと思いました。
またアンケート調査によると、37.9% の人が10回以上訪れていると答えたようです。で、39.8% の人が4回から9回訪れているということであり、世界的で見ても香港からの旅行者が一番回復しているのではないかと言われています。まあ、親日国としてね、有名な台湾を実はかなり大きく上回っているっていうのが、まあ、現状ですね。いや、なんか香港がそうやって日本をね、たくさん訪れてくれてることはね、すごく嬉しいなと思います。まあね、本当にね、香港はね、日本親日なので、香港に来てね、前回ね、ちょっとネタにしたんですけど、中国語を使えるから中国語で話す方、北京語ですね、普通語を喋る方ね、いや本当、やめた方がいいと思います。中国人とね、間違えられると香港人の対応は非常に悪くなります。なので、できればですね、日本人だということをね、しっかりと相手に伝えるとですね、受けられるサービスの質がね、だいぶ上がるので、気をつけてください。特にね、かなりね、普通語、北京語がね、得意な人はね、気をつけた方がいいと思います。うまいのが、あだになってると思います。ということでですね、本日以上となります。このチャンネルではこういった香港の三面記事的なニュースや、香港に住む日本人の方々に何かお役に立つ情報が配信できたらいいなと思って、毎週月曜日から金曜日朝8時半までに配信できるように頑張っております。もしチャンネル登録まだの方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録といいね評価で応援いただけるとすごく嬉しいです。ということでね、本日ここまでとさせていただきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん良い一日を過ごしください。ちょいきんまたね。バイバーイ。